こんにちは。アッサラムアレイクン。カメラ&イムラン TV のカメランです。動画見てくれてる人ありがとうございます。この間出したラムザンの動画にたくさんのコメント本当にありがとうございます。ラムザンやってる人やラムザンのこともっと知りたい人結構いると思います。今日はもう少しラムザンの話をしたいと思います。今年2020年のラムザンは4月23から始まって5月23に終わる。あと残り少しですね。今日は暑かったけど結構涼しい日が多かった。ラムザンの断食はだいたい朝3時から夕方6時半まで食べたり飲んだりはダメなので、暑い日はちょっとね、お腹はそんなに空かなかったりしますけど、僕は今年初めてラムザンを体験しました。先日自分からラムザンしたいと言って無事にできました。その日、正直午後2時から時間を気にしたりしていましたが、あと無口になっていましたが、耐えました。初めてのラムザンの断食体験でしたが、動画撮っておかなかったのでちょっと残念でした。そこで明日2回目ラムザン断食をしたいと思います。1日のラムザンは朝サフールを食べてから始まって夕方に断食明け食事イフタールを食べたら終わるんですが、今日のイフタールから明日のイフタール終わるまでこのレポートをしていきたいと思います。最後に今年2020年のラムザンといつものラムザンの違いを、あと僕の感想を話したいと思います。最後まで見てくれたら嬉しいです。僕のこの間出したラムザンの意義という動画まだまだ見てない方、その動画もよかったら一度見てください。はい、今から僕2回目のラムザン断食レポートを始めます。はい、もうすぐでヒッタルの時間が始まります。最近胃に優しいチュチュリやスイカ酒を食べていました。今日めっちゃ暑いからラグメンというウイグル料理を食べます。ヒッタルの時間になったらまず水を飲んで、その次にデーツを食べます。デーツを食べなくても別に大丈夫です。そして全部飲み込んだ後に喋っては OK です。その後にもうここにあるものを何でも食べてもいいし、もしもまだお腹が空いていたら他のところのものも食べていいから大丈夫です。そして食べ終わった後に大人たちはクルアーンを読んだり、昼間に礼拝をできなかった分プラスして、あとはね、朝方食べるサフールの準備をします。先ほどヒッタールが始まったのでラグメンが出されました。明日1日体験動画も出すので夜一度動画を撮ります。はい、サフールの時間になりました。今、夜中の2時です。イムランもラムザンやりたいって言ってるから、イムランも一緒にサフール食べます。おはようございます。イムランはまだ寝ています。今7時半です。普通は7時ぐらいには起きるけど、サフールをしたので、ちょっと時間が遅れました。お腹は空いておりません。今午前中の9時半です。イムランも起きました。イムランお腹はどう？空いてない。ここで毎日勉強をしています。
ちょっとだけ勉強をします。今12時半頃です。今ちょっと家の近くで散歩しております。まだお腹空いておりません。イムランは？空いてない。さっきイムランがラムザンのこと忘れて、カムラン一緒にアイス食おうぜって言いました。今午後3時半です。2日前に作ったカムラムランゲームチャンネルに1本動画上げたのと2本今日動画撮りました。ゲームやってる友達でよかったらチャンネル登録お願いします。あとまだお腹空いていません。イムランは？僕は正直に言うとお腹空いてないけど、ちょっと眠いから寝てると思います。はい、もうすぐでヒッタルの時間です。正直まだ不思議にお腹空いていません。イムランは？お腹空いて今日はよく頑張りました。いつもはボーボー食べるのに、今日は夜まで食べないで頑張りました。食べ物のありがたさが分かりましたか？って言ってます。さっきまで全然お腹空いてなかった。だからね、食事の手伝うって言っていました。フォローは手で食べた方が美味しいです。はい、こんな感じで僕たち1日のラムダン断食レポートが終わります。僕は2日断食をしてみてお腹が空いてなかったので大丈夫でした。ラムダン月最後の10日間は断食をして神様のことを思って行動するといいことがたくさんあるんだって。なので少なくてあと 1,2 回くらいやってみたいと思います。今年はコロナ自粛で休校になっちゃってお家でのんびりしてたからちゃんと断食できたと思います。そしてお家の人でみんなで一緒に食事できて一緒に勉強や遊びもいつもより長く一緒にできたので楽しかった。大人は断食しながら仕事したりラムザン、イフタール、サフールの食事作りなどで大変なのですが、それも身近で理解できていろいろ勉強になりました。イムランも一日断食に挑戦して頑張って最後まで耐えたのですごかった。目の前に食べ物がたくさんあったのにイフタールまで頑張ろうと、その意識がすごく大事で、ちゃんと神様が僕のことを見てくれてる。食べちゃダメなんだ。イフタールになったらちゃんとドゥアーをしてイフタールを食べると神様からご褒美があるという自分をコントロールするのが私たちの心での神様の場所をもっと深く固くしてくれます。本来ならラムダン月に礼拝所、モスクに行ってみんなと一緒に礼拝をしたり、イフタールをみんなと一緒に食べたりして普段よりモスクにいる時間が増えるはずのラムザンが今年は3密を避けるためそういった集まりができなくなって本当に残念です。あとはラムザン月お家にお客さんがたくさん来たり他の人のお家にお客さんになって行ったりする楽しいワクワクいっぱいの1ヶ月間だったのに今年はそれもできなくなった。来年はちゃんとできるように祈ります。はい、ということで僕たちのラムダン断食レポートが終わります。
最後まで見てくれてありがとうございます。次の動画でお会いしましょう。バイバイ。みんなが元気に過ごせますように。ウイグル語で、ほーし。